昭和の時代、古関裕而さんはおよそ5000もの曲を作りました。とんがり帽子、長崎の鐘、高原列車は行く、明るく親しみやすいメロディーは戦争で荒廃した人々の心に希望を抱かせ、昭和39年には東京オリンピックの行進曲も手がけました。栄冠は君に輝くを作曲したのは昭和23年、古関さんが甲子園球場のグラウンドに立ちます。熱戦を想像しているうち、メロディーが湧き、自然に形作られてきたと語りました。空を見る、空の色